イカロールをして、この線に収まらないと、負けです。一人チャンスは、一回ポッキリのバトルで、やっていきたいと思います。まあ、簡単に言うと、ここからイカロールして、無事にこっちの線の、インクの中に潜れたら、セーフ。こうやってイカちゃんが出ちゃったりしたらアウトなので、潜れればいいので頑張ってください。じゃあ、イカちゃんの挑戦です。一回だぞ。めっちゃ見られてる。次、ヒレオさんやる？俺がやる？どっちがやる？そんなの僕に決まってるだろ。どうする？次、ヒレオさんやるか？ヒロさんいる？ヒロさん！なあ、こっちからやるの？どっちでも変わんないと思うけど。そっちからやるのか。頑張れ！ちょっとあ、ちょっと出ちゃった。あ、ちょっと。イカロールだよ。ヒロさん、イカロール、なんか繋がっちゃうから。ヒロさん、ここ繋がっちゃうから。イカロールだよ。頑張れ。違う、イカロール。イカロールができなくなっちゃってる。うなちゃんのせいでできなかったわ。じゃあ俺がやってみたいと思いますよ。はい。ああ惜しい。じゃあ次青チームのイカちゃんの番です。線を塗り直してもらいました。イカロールできなかった。イカロールができなかった。ああダメだ。イカロールできない。イカロールができませんでしたね。ヒレオさんもこっち見てますね。できるか、しっかり。緊張してみんなイカロールができなくなってる。じゃあ最後のイカちゃんです。最後はビシッと決めてもらいましょう。ダメだ。みんなダメじゃないですか。もう一回ちょっとチャレンジしよっか。じゃあトップバッター行くわ。見てて。もう大丈夫だから、見てて、行くよ。イカロールマスター、行くよ、イカロールマスター。ダメでした。ああ、最後、ヒレオさんの番組。せーの、止まんない、あ出ちゃ、戻ってきてたけど。あ、できた！できた、俺できた、今。おー、うまい。ほら、できるようになった。